Wow. Ist geil, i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 st geil. Und so begrüße ich euch wieder mal. Ich kann es nicht weiter sagen oder nicht noch einmal sagen, aber ich sage es einfach gleich, oder? Ich begrüße euch nochmal da wieder herzlich zu einem neuen Video. Hure Siech. 良い具合です。それは私の長男重里のもの。かたじけない。そうと話しました。何と言っておった。喜んで寺でかくまうと。そうして居所を敵に漏らすわけか。ついてこい。Ich komme. 襲撃の陰に草原がいると。刺客が来る前に奴が館を訪ねてきた。あの坊主は石膏なのであろう。そうと決まったわけでは。ああ、だが疑いたくもなるさ。奴は秋の初めに神谷方から突然やってきたのだ。もうこの噂が流れ始めた頃。だが足立の所領はそうやすやすとは奪えぬ。そこで戦に乗じた。あの坊主抜け抜けと。草原め急いでおる。まるで巣へ戻る狼よ。ここからはしゃがめ。私を利用しましたな。恐怖心を煽って尻尾を出させたまで。おかげで住処に向かっておるぞ。こちらへ見られぬように。Das war Knebbe. 誰にも見られておらんな。隠れて。見られたか。いいえ。走り出しました。行くぞ。Ich werde nicht zum Assassin, Digi.隠れましょう。近づきましょう。こっちだ。まさかお前生きておる。武士を連れておる。館で仲間を殺した武士だろうアホどもめ。わしの肩入れが筒抜けだ。見つけ出してこい。な。声を抑えてくれ。わしは中で休む。奴らを
殺すまで戻るな。あやつらが一族の敵。坊主は生かせ、他は殺す。加減はせんぞ。Das eskaliert aber schnell. 我が一族の敵。草原は中におる。行くぞ。Ah, ein bisschen Ressourcen sammeln. Ich hätte absolut nichts gehabt. Merci für nichts.草原、もう逃げられぬぞ。なぜ足立家を襲った？わしはただの使い走り。主はそれを知って何の役に立つ？己に問われる筋合いはないわ。政子殿、私は家族を埋めたのだ。一人一人をな、幾日もかけて。己など野犬どもの餌にしてくれるわ。殺してはいけない。主を吐かせねば。この世は地獄よ。強き者が正さねばならん。邪魔立てするなら殺すまで。わらべさえもか。やめよ。Oh Mann! どうせ口を割りはせぬ。手がかりがいる。糸口を探さねば。あなたは外を、私は中を調べる。済んだら知らせろ。飯が尽きている。長くいたのだな。名前と家紋だ。政子殿に聞くか。何か見つかったか。チェ
何者かの名と家紋が。確か奴らにもこの家紋が。初めて見るものだ。どこぞの家が乗っ取りを図っているのか。捨ておけません。私がな。お一人は無謀です。もし叔父上がいればこのようなこと決してそのままにはいたしませぬ。お力を、しかる後ご一族の仇を。いいだろう。志村殿の救出に向かう折には私も参ろう。かたじけなきお言葉。ではさらばだ。やることがあるでな。Geil, geil, geil. Gerade zwei auf einmal. Das finde ich aber sexy.よし、影。Da was straight da oben.影、さあ。Hey, was ist da los? Wie viele Blümlis? Die mich alle mit? Hi! Sorry. Das war jetzt ein bisschen fies gewesen. Weiter geht's, KG. Was ist das dort? 猛虎がうちに来て。 Was ist los? 慌てる。何があった。家に押し入られて女房と息子がまだいるんです。家族を置いてきたのか。戦えるわけない。武士に見えますか。よし、助けてこよう。Hure Siech. Na, machen wir später.
Präfektur Komatsu. Mhm. Hoi. Komm, heil dich. Oh, der Gnadenstoß von dem Typ mit dem Spiel. Ich glaub's ja nicht. Ja. Ah. Mhm. Krasse Sache, also wirklich, muss ich sagen. Das ist eigentlich nicht die Richtung, die ich hin muss. Kollege Essig.どなたかお助けを。ムクロだ。誰が殺した？恐ろしい侍です。奴は重則の試練一戦について教えろとわめいていました。答えを得られぬと知るや怒りに任せ切りつけたのです。答えとは何だ？見当もつきません。語りを聞かせろ。狙いを見定める。Mann. Ich will doch nur.
Mongolisches... Soll ich den jetzt reinnehmen? Meinst du, schaffe ich das? Dann müssen wir mal heute speichern, oder? Spiel speichern. Besiege den Mongolen, töte Gegner ohne gesehen zu werden. Mhm. Chinharu! Ganz langsam, hä? Von Haus zu Haus. Ist das ein Scheiß? Also. Machen wir Touchpang Mering, oder? Hm. Eine lebt noch, hä? Das ist mein Ross. Hm. Kann ich den auch so umbringen, wenn ich das mit anderen gemacht habe? Hm.
Das gleiche mit ihm machen. Wie mit dem anderen. Seren Stebe! Stahl? Sorry. Hoi. Bin ich jetzt verstocken? Ja, mache ich auch. So fertig, ganz leislich. Oh, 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 oh! Das ist ein bisschen heavy gewesen. Trillium? Wo bist du, Vögeli? Så nicht runterkommen. Was sind das für Dinge? Hä? Jolly wiederum? Oh.
Ist das gesehen? Und gibt's noch mehr? Merci beaucoup. Kurz da zum Schrein rauf.お侍様、ここを通ってはなりません。武士と知っていながら俺を止めるのか。どういう了見だ。私の役目は神社を守ること。この戦が終わった後、神のご加護を再び求めて、民が詣でに来る時に鳥居がなくては困るでしょう。今こそ加護がいる時だ。そうですが、社への道は険しく、私も一度参ろうとしたところ、途中で死にかけました。俺ならたどり着ける。木登りも崖登りも得意であったからな。もし社まで行けましたら、島のためお祈りしてご符をお持ち帰りください。身につければ御身をお守りくださるはずです。故郷のため役立てよう。助かった。対馬にある鳥居は全て神の社へと通じています。ご符もそこで得られることでしょう。Gaan we echt over?
Aha. Okay. Die hure Banditen, Mann. Okay. Nein. Hm. Ja. Keine. Noch mehr. Nein.
Ah, Mann, ey. Ich will Leute nicht. Hm. 忠頼公のお話をご存知ですか？名は知っておる。してどのような話なのだ。その鎧は身につけた者に力を授けると言われています。誤った者の手に渡れば災いが起きるとも。災いとは恐ろしいな。話の司祭を教えてくれ。鎧についても。でしたら琵琶法師が力になれるはず。アザモとツツの境の川の近くにまだいると思います。ご遠慮なくご覧ください。素材が足りないようですね。では。どうかお気をつけください。矢筒を新しくいたしませんか？噂話にはお達者でお侍様。手に入りにくいものが揃ってます。島に長居するんだろうな。そうか、対馬は高麗と本土の中間だ。ここを拠点にして海を制して本土を襲うつもりだ。騎士平原に着いた。菅笠衆はこの地におるらしいが。猛虎の荷車が襲われたのか。菅笠衆の仕業であろう。まずここで襲ったな。他にもムクロがあるはずだ。向こうにもムクロが見えるな。Hm. Hm. ここまで逃げてきたのか。
酒井仁か。龍蔵、そのいでたちは何だ。人のこと言えるかよ。俺のすげ傘だ。今は浪人なのか。腕を売ってるのさ。手を貸してくれ。頭と話したい。菰田で死んだよ。浜にいたのか。大勢死んじまった。こちらもだ。手を結んで仇を討とう。まず叔父上を救いたい。無事なのか。みんな怪我を負ってるし、飯も食えてない。そんな連中に命を張れなんて頼めねえよ。もちろん褒美は出るぞ。猛虎を成敗すれば叔父上も報いてくださる。望みのままに。じゃあ仲間に聞くだけ聞いてみよお前が。う。今の頭は俺だからな。Holy 手を打 shit. つのか。考えておこう。引くでないぞ。当然だ。菰田の恨み晴らしてやる。一人も残すな。囲まれるなよ。Wow. Nein, das war ein Anführer.
型が上達したな。そうか。お前はヒゲが生えたな。九段の申し出だが、おじごのことなら難しい。生き抜くだけで精一杯なんだ。それほどとは。飯がない。今日も京都で食い物探しだが、またもや空手で戻らなきゃならん。手を貸そう。宿営に行くぞ。良い案が浮かぶやもしれん。相も変わらず強引だな。来い。こっちだ。最後に会ったのはいつだった？二夏前の長尾家での刀比べ。あの後、お前はどこに消えたのだ？菅笠衆に一味に加わるよう誘われてな。二つ返事だ。なぜ叔父上を訪ねなかった？職があったらな。お前が望めば志村家に仕えるよう口利きはできた。いらぬ世話だ。荷車だ。飯が残っておるやもしれん。空だ。お侍、お侍。お主のものか？その通りです。馬と米を盗みやがって猛虎どもめ。命があって喜べ。猛虎はどこへ向かった？大平砦。畜生。小金寺に逃げるのだ。街道を通ってはならぬぞ。わかりました。ほら行くぞ。宿営は近い。やっジン、こっちに来い。ほんまよ。叔父上の話だが、救出に手を貸すならば褒美は弾むはずだぞ。褒美って言われてもな。菅笠衆を武家にしてもらっては。僧侶はお前だ。なんだ、猛虎に奪われた島でか。必ずや取り戻す。お前の名も鎌倉に伝わることになるぞ。本気で言ってんのか？戦う甲斐はあるだろう。寝言は寝て言え。戦の後だというのによく一味をまとめ上げたな。秘訣はあるのか？仲間以外は信じるなと言い含めただけさ。なるほどな。本心だったが、今は迷いが生じてる。一味は何人おるのだ？半分に減ったが、まだまだ大勢残ってるぜ。なぜだ？猛虎が米を盗んで大平に逃げたと聞いたろう。食い物を貯めてると？おそらくな。策はあるのか？まあ見ておれ。何やった？おい心臓、これだ。お前ら雄三様だ。ようやくか。食い物はどうしたんだ？あの侍は？聞け。これは俺の友、酒井だ。皆腹が減っておるそうだな。手を貸そう。食い物はなかったのか？策がある。砦に押し入り、猛虎が奪った食料を取り返すのだ。砦に押し入る？殺されるだけだ。ちょっと待ってくれ。ジン、ついてこい。あらかじめ策とやらを聞いとけよかった。皆を喜ばせたくてな。それは俺の役目だ。すまねえ。体はなかった。いいさ。ここを通れ。仲間と一緒に動くなら同じ格好をしろ。お前にも入りそうな袴がある。シラミはおらぬだろうな。まだあのこと根に持ってんのか？袴はつづらの中だ。 Hoe de sier iets. 俺ほどの男前とはいかねえが悪くない。砦の守りを調べ抜け道を探せ。俺の仲間に任せよ
手を打つのだな。砦の食い物を手に入れたら猛虎からおじごを取り戻す。恩に着るぞ。ただし頭が誰かは二度と忘れるな。お前の役目を奪うつもりはない。先に立つぞ。墓所でお茶を。承知した。Arigato gozaimasu. Oh. Und wieder will ich mich wieder mal verabschieden. Merci fürs Zuschauen. Wow, deine Legende wächst. Oh. Die Hoffnung der Menschen, maximale Gesundheit erhöht. Nigel. Wähle eine Geisteswaffe. Mhm. So. Eben, wie gesagt, ich wünsche euch einen schönen Tag noch. Like, abonnieren nicht vergessen und bis zum nächsten Mal. Tschüss.